will soon arrive on track number 6. こんにちは。編集時刻は午後9時過ぎです。今日は鉄道の日ということで急いで、この前の撮り鉄を動画にしています。急いで編集してて、雑なのと、動画が少ないことには触れないでくれよな。And behind the yellow line. この山手線の復刻ラッピングの期間短いよね。期間が10月4日から11月3日までだから31日。つまり1ヶ月ほどしかないからな。埼京線のハイ117が9月30日から2月28日までの5ヶ月間と比べると差がすごいな。私的にはもう少し長くやっていてもよかったと思う。4号と7番線到着。池袋ご乗車ありがとうございます。ちょっと尺の都合で発車シーンはカットするんですが、今回のやつ、もともと動画にする予定がなくてですね。いきなり動画にしようってことで、動画にしてるので移動中の動画とかがほぼないんですよね。7万型が減ってる中、この並びができるのは最高ではないか？携帯電話の歩きながらの使用は大変危険ですので、ご使用の際は立ち止まって他のお客様の通行の妨げにならない場所でご使用ください。
レアな車両とかもないし、小雨が降ってたので、同業者なんていないですね。ということで、今回は巻きで動画にしました。ご視聴ありがとうございました。ではまた次回の動画で。次回がいつかはわからないけどな。では。じゃあね。